いや、ちょっとウィキペディア見ていい？多分ウィキペディア見た方がわかるんだよ。味方が敵を先制攻撃して戦闘に入るとき、弱点属性を攻撃して戦闘に入ったとみなされる。またその回の攻撃は弱点属性を無視し敵全体の人生を削る。敵の弱点撃破した場合、攻撃者の属性に対応する弱点撃破効果を発動する。これ結構出ん。アホ。模擬宇宙だとワンパン。100万くらい出る。どういうことだよ。所有する祝福が1個につき、さらにその回の攻撃の削人ダメージ、プラス 100%。ん？敵を弱点撃破した後、さらにルアンメイの高利属性弱点撃破ダメージ、100% 分の弱点撃破ダメージ、祝福は最大20個まで加わる。なんで1個につき 100%？ どういうこと？ 100%？ 100% だよね。100% だな。え、100%？ 2000% ってこと？天才だから。必殺技の結界が発動している間、味方全体のダメージを与えたとき、敵の防御力を 20% 無視する。一突。全員、防御力 20% 無視。無視するな！防御力を。フィール上にいるとき、弱点撃破状態の敵に対する味方全体の攻撃力がプラス 40%。必殺技を発動して展開する結界の継続時間がプラス1ターン。テンプによる弱点撃破ダメージ倍率がプラス 200%。味方全体に火力バフをかけながら自身も撃破ダメージでサブ火力を出せるサポーター何を言ってるんだこれ味方全体に火力バフをかけながら自身も撃破ダメージでサブ火力を出せるサポーターどれだよ特徴バフが強力スキルで余ダメージと撃破効率必殺技で全体性貫通テンプで速度昇格6で余ダメージを上げることができる。SP 消費が軽い。スキルは3ターンに一度打てば効果を維持できるんで、スキル通常、スキルのサイクルで SP 収支がプラス1。そのため、SP 消費が激しめのアタッカーやサポートとも組み合わせやすい。そんだけでいいんだ。もうやること。スキル通常。必殺技はテンプの効果で敵に弱点撃破ダメージを与えられるが、昇格6の都合で撃破特攻を積むため、数万のダメージを出せることが。弱点撃破ダメージはキャラレベルと撃破特攻のみを参照しており、異物のメインを耐久寄りにしても火力を出しやすい。わー、強ーい、これ。ステータスも盛りやすいし、バフの対象も誰でもいい。スキルも3ターンに1回打つだけ？すごい。しかも、無凸でいい。無凸、一凸、六凸だな、これ。装備キャラの撃破特攻がプラス 60%。いいやん、じゃあ。何今までのこれ。装備キャラの撃破特攻が 150% 以上の回復。SP を1回復。各ウェーブ開始、味方全体の EP を10回復。やりすぎだろ。やりすぎだろ、これ。何が天才クラブだよ、マジで。バカクラブだろ、普通に。なんか、このキャラ無駄がないなぁ、マジで。ポチー！ああ。やっぱいいな。俺、数あるゲームで、配信内外含め、様々なゲームでガチャを引いてきたが、スタレのガチャは割と気持ちいい方の分類になる。お！気持ちよさの7割ぐらいがこのブーン。ちょ、またこれ写真に対してタイトル重いの。結構いい余生になるかもしれない、これ。今日はなんだかいい余生になる気がします。言うて 75%。俺にとって 75% というのはほぼ 100% 近い。チナ、俺にとって 75% はほぼ 100% 近い。ヒコるなよ、マジで。ヒコるのだけはやめてな。こういうね、こういうやつ出て、こういうやつ。こういうやつくれ、こういうやつ。設備5番。俺の余生の出だしよ。かなりいい。
ペースもいい。めっちゃ速くない？出んの。最近冷たくしたからか、なんか優しい顔してきてるわ、これ。最近冷たくしたおかげか知らないけど、なんか優しさあるよね。違う、これヤンキーのゴミ拾いか、もしかして。俺騙されてね。これヤンゴミだろ。なんか課金してる？いやでもね、今回最速目指せるペースだと思う。ほら！マジで速い！マジで速い！圧倒的じゃないか！わあ！まだおったなぁ。いたなぁ、そういえば。ビャッサン久しぶりだな。ビャッサン久しぶりやな、最初はね。すごいいたのになぁ。ハッピーニューイヤー、辰年。ふざけんじゃねえ。おっせぇ！何が最速だよ、バカタレが、お前。おっせぇ！ここがおっせぇのが一番腹立つね、俺。なんか流れ悪なったなぁ、急に。なんかな、震えんのよなぁ、今日は。カチカチも言わんのよなぁ。中井くん早く。欲しがっちゃってるじゃん。もう、俺の中井くん。ビストロスナップ欲しがってんじゃん。やんないよ。ずっとやっててもね、面白くないから、中井くん。そんな擦るみたいな。とりあえずオーダーやっとけばいいと思ってるでしょ、みんな。なんか星5のやつ出たらでかい声でオーダーやっとけばいいと思ってる。でも月曜日だよ。さえ、じゃあ昨日か、しかも月曜日。誰が知ってんねん、お前。もうスマップスマップ月曜日やって今の子知らんて。絶対オーダーやらんから。オーダー！星子の調和！これな、これ、これ。これ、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 これ。お、カモン！イエーしー、本当に出たわ。本当に出た。え、もうね、これ出た瞬間まで俺絶対ブローニャ出ると思った。なんならもうブローニャぐらいのパスだし、全然ゴール入ったわ。やっぱり中井くんじゃないか。騙されてます、皆さん。いや、でも、もうやんない、オーダーは。これね、これ以上オーダーやったらもうオーダー出なくなる。そんなね、何回も通じるほどね、このゲーム甘くない。バッチリ修正される。そろそろね、これ以上やったらバレる可能性ある。新しい作戦でいく。してんだ。え、スターレールってちゃんとしたゲームだったんだ、これ。いや、わかるんだ、オーダーとオーダーの違いが。え、バレないと思った、普通に。全然バレてたわ。オーダーに紛れてオーダーやってもわからんだろうと思ったけど、全然バレたわ。ちょっと適当にでかい声出したら勝手に出んじゃねえのと思ったけど、全然そのことだったわ。え、明日からってさ、ヘルシオだけ？ヘルシオカフか。あ、じゃあ引かなくていいんだ。もらえるから、ヘルシオ。油少ないし。貫突しろよ。何でそのプレッシャー。なんで勘定しなきゃ、もらえるなら別に引かなくてもいいだろ。え？なんか俺風呂で本読まないよ。うわ、公園水あるじゃん。でも感謝の勘定、何に感謝すればいいの？ごめん、ちょっと待って、何？え、なんかあったっけ俺。え、なんかもらった俺。何感謝の勘定って。俺、え、配布に感謝。いや、わけわかんねえだろ。えへへ、おい、そんなお返しがもらえるか。
からプレゼント来んのお前ら。どう、あ、は？中井くんに感謝し、還元の方法間違ってるだろ。なんでここで俺がガチャ引いたら中井くんに感謝したことになるんだ。意味わかんないからもらってんの。てかさ、ハイブかつガチャってどれぐらいの血が引くんだろう。めっちゃ一つ強いのかな。もしかしてむちゃむちゃ一つ強いって言ったらおもろいけどね。あ？なんだっけ、ヘルニア、あいつ二つだったら弱いよ。一つしたらクソ強いよ。一つで会心ダメージ 135% つく可能性ある。やり、露骨すぎだろ。最低すぎるわ。配布したのに、なんなら評判悪くなるよ。せっかくあげたのに。あ、引いて、最初のステータスのとこ見たら、会心ダメージがマイナス 135% って書いてる可能性ある、まだ。よし。おっせおっせえ、なんかむちゃくちゃ遅い。いや、マジで遅い。早上がりがない。こいつは錆び散してるわ、ずっと。え、もう定時じゃない？普通に。普通に定時じゃない？フラッシャー！これね、今ね、仕込んだ。これね、パームがこける前に言ったらダメなんだ。やっと気づいた。パームがこけてからフラクチャーを入れたらこれバレない。ほらな。タイミングあるんだ。え、なんかマイク光ったんだよね、シュー。俺何言ってるんだよ。疲れてんのかな。俺何言ってるんだよ。俺何言ってんだよ。怖っ、自分が。意味がわからない。あまりにも長いガチャに。精神がおかしくなってきたかもしれない。何を言ってるんだろう俺。なんでバレないって。みんなはないの？これやったら絶対外れませんみたいな。一霊二鬼、あの有名な一霊二鬼な。まあスタレのガチャっつったらやっぱ一霊二鬼だよ。ちゃんと俺はあのホヨバースの本社の方向を知ってるから向こうだね。ちゃんとホヨバースの本社の方向を向いて俺ちゃんと礼した。ミホヨの本社の方向いてちゃんと礼した。やーじゃねんだよ。何が一例だよ。頭下げても変わんねえよ。見えてるわけねえだろ。え、何が足りなかったんだと思う俺に。ちょっと今回の反省を次に生かしたい。俺に足りなかったものは何だ。ああ、負けた時に、負けたままで終わる人間は成長しない。負けた時に敗因を探るべき。俺はどうして負けたのか。必死さ。角度ま？角度足んなかったのこれ。金玉も揺らした方がいい。全部足りてないじゃん、じゃあ。いや、でも、ありだな。今回、ちょっと今まで俺がどうやって出してきたのか。振り返ってみよう。俺は今までどうやって出してきたんだ。スタレのガチャを。キムタクでしょ？中井くんでしょ？で、フラクチャー、大田さんでしょ？金玉でしょ？ろくでもない。なんだこのラインナップ。意味不明すぎだろ。アベンジャーズ。ガーディアン・オブ・ギャラクシーでしょ、これ。俺たちが宇宙守んだよ。共通点はなんだ？あるわけねえだろ！このやつに共通点あんの？これ全員金玉がある当たり前全員金玉があるクソみてえな共通点だった金スマじゃなかった実は金玉だったこの共通点はオーマイガーどうやったら出んだよ結局意味わかんねえじゃんどうやったら出んだよまだ火曜だぞ。うるせえな、曜日中さっきから。スマスマは月曜だの。金スマは金曜だの。いいだろ、別に火曜日に引いても。火曜日に引いたのが間違いだったこれ。こんだけ負けたのは
火曜日に引いたのは間違いだった？月曜日でも金曜日でもなかったからか。廃れに曜日はないって言ってた人、あれ普通に嘘ですよ。え、来たか？これ。え、わかった俺。解決方法。ポケモンと一緒だ、俺スイッチに時間変えるわ。スイッチで時間月曜日にするわ。え、なんでこんな簡単なことに気づかなかったんだろう俺。いや、これ読み取られてたんだ俺。やっと気づいた。これね、1月15日です、今日。これ時空渡りました。見てください。こちら1月15日です。グリーンバックで見にくいですが。さすがにここまでやったら勝てるよ。ちょっと待って、なんか、すごい、なんか、卑猥な感じになってるよ、これ。実際、俺の姿は隠匿した方がいいっていう説あるんだよ。出ない方が面白いって思われてる可能性があって。河川さん？出ない方が、歯を、やられてる可能性ある。俺っていうこと隠すわ。一旦。これで出なかったらもう意味がわかんない。一旦。実際ここで外れたらさらに課金。よっしゃー！うおー！よかったー！やっぱりそうだ！曜日説は本当だったんだ！え、本当に月曜日と金曜日だ！これ。え？見ますか？ごめんなさい、出なかったな。これ、スイッチインターネットに繋いでる人、スイッチ見られてますよ。これ、スイッチオンラインに繋いでる人、これ、スイッチの本体しか見られてますよ。月曜日か金曜日しか出ないです、これ。やってない人います、やっておくいい。この配信は見られてる。監視されてるぞ。この配信は見られてる。